マジかよ。どうなの？見て、あの子じゃない？赤いリボンの子だろ。多分そうじゃね。おっそ、私だって髪結んでるのに。関係なくね。どうぞ。すぐ降りますから。そう？じゃあ。なんという身のこなし。じゃなくてすみません、その席はこちらの。あ、大丈夫です。気持ちはわかりますし。すみません、うまくやれなくて。いいのよ、気にしないで。せめて荷物をお持ちします。ありがとうね。重くない？大丈夫です、いつも鍛えてるので。あの、さっきはありがとうございました。自分が席を譲った時声をかけていただいたので。囚人学園の2年生ですよね。私1年なんです。先ほどお礼を言わなかったので、先輩に失礼はまずいと思いまして。失礼します。授業を始める。答えろ。その程度か。よう、高巻じゃないか。帰り乗っていくか。いえ、今日はバイトで撮影が。夏の特集号で外せなくて。おいおい、モデル業もいいがほどほどにな。体調が悪いと言ってたじゃないか。盲腸の疑いだった。忙しくてちゃんと病院に行けてなくて、ご心配かけてすみません。親友は練習ばかりで寂しいだろう。悪いと思って誘ったんだが。ああ、そうそう、例の転校生、気をつけた方がいいぞ。前歴のあるやつなんだからな。お前にもしものことがあったら。ありがとう、
失礼します。よう。昨日の城のことだけどさ、夢だって言い聞かそうとしたけど、やっぱなかったことにできねえ。鴨志田の野郎と関係あるかもって思ったらよ、あそこが一体何なのかどうしても確かめてんだ。こんな話お前にしか相談できねえしよ、付き合ってくんねえか。マジでそう思うのか。あれは夢なんかじゃねえよ、お前だって気になってるはずだろ。まあ確認たって、昨日の朝の道順を歩き直してみるくらいだけどな。どの道、お前駅まで歩きだろ。あ、とりあえずもし道でそれっぽい建物に気づいたら教えてくれ。あんなでかい城、本当にあってか、いつあんなの建ったんだ。こっからお前と、言うなって、すぐ終わらせっから。よし、こっちだ。なんか気づいたことあったら言えよ。やっぱ学校別に変わったとこなかったよな。もう一回やんぞ。大丈夫、次は間違いねえって。行くぞ。マジか、俺らが思ってるより小さいとかなあ。それもやったし、けどそれっぽいのなかったんだよな。ん？携帯？なあ、そういえばお前、あん時ナビみたいのつけてたろ。ナビかどうか知らねえけど、携帯からそれっぽい声出てたろ。ほら、ホームに帰還とか、そんなの言ってなかった？ちょっと携帯貸せよ。なんだ？この目ん玉の。かわいいつうか、変なアプリ。あった！これだ！やっぱこれナビだよ！お前の操作履歴ってのもあるし。やべえ、俺ってこれ使おうぜ。じゃあ俺やってやる。鴨志田囚人学園、変態城、ナビを開始します。来た。そしたらどっちから行って。おい、何やってん。え、なんだ。また来れちまったな。つうことは昨日のもマジで、うわっ、その格好前もなってたよな。何なんだよその格好。気に入ってんのかよ。どうなってやがんだ、わけわかんねえ。
おい、騒いでんじゃねえよ。お前、シャドウが急にざわつき出してもしやと思って来てみれば、せっかく逃げ延びたのにまた正面から来るとはな。ここどこだよ。そうだよ、城じゃねえか。この城は学校なんだよ。ただしこの城の主に。城の主？鴨志田だったっけ。あいつが歪んだ心の目で見ている学校だ。歪んだ心？わかるように言え。バカにはわからんか。ああ、今のは捕まってる奴隷だろう。マジ？マジだ。昨日俺たち以外にも捕まってる奴を見た。多分うちの生徒だ。大方上司の鴨志田の命令だろう。珍しいことじゃない。ここじゃまして昨日お前らに逃げられたからな。あんな野郎！龍二、ざけんな！鴨志田！そんなんで開くかよ。だが何やら訳ありみたいだな。おい、モナモナ。モルガナだ。この声の連中のとこ、お前ならわかるか。連れて行けってか。ま、案内してやらんでもない。こいつも一緒に来るならな。決まりだな。マジか。悪い。よし、いいだろう。我が輩についてこい。ここが潜入口だ。ここって、あ、す、怪盗？知らねえっての。ま、我が輩がしっかり仕込んでやる。そのけど、鴨志田の野郎が好き勝手しやがんの。ありがとな。付き合はい。変わらず不気味なとこだぜ。いいか、ちゃんと我が輩の案内通りにするんだぞ。ついてこい。ああ、うわっ。行くぞ。こっから先、ま、原則いつでも不意打ちを狙ってパレスの成功すれば。後ろ、お前は外で見学だぞ。ペルソさ、行くぞ。正体を見せろ。よし、こちらの先生だ。いただいていく。鮮やかな勝利だ。この力があれば。
さて、なんだ。なんで誰もいねえんだよ。前はいただろ。どこ行ったんだよ。声でかいって。落ち着け。そうだ、確かあの奥にもいたはず。こりゃ移送されたのかもな。やべえぞ、足音が近づいてくる。かなりの数だ。今見つかると面倒だな。おい、ひとまずその部屋に入れ。やり過ごすんだ。ここならシャドウも来ないだろう。で、なんでわかんだよ。ここだけ歪みが少ない。主の支配が弱い場所ってことだ。これ、教室か？これでわかったろ。ここは主の心。鴨志田の現実？さっぱりわかん。歪んだ欲望が具現化した世界と言ってもいい。我が輩はパレスって呼んでる。パレス？学校を自分の城と思ってるからこうなってるわけだ。思っただけで城になったってのかよ。ざけんな。よっぽど鴨志田ってのが嫌いらしいな。嫌いどころじゃねえ。全部あの野郎のせいだ。何があったか知らないが、情で突っ走んのはやめとけよ。そこら中手下だらけだ。その格好気になってんだろ。ああ、俺も気になりまくるわ。そいつもこの世界のせいだ。またわけわかんねえ話。パレスでは何でも主の思い通りに歪む。学校がこんな城になるくらいだからな。防ぐには強い反逆の意志を持つしかない。今の姿はその現れ。お前自身が持つ反逆のイメージだ。なあ、めんどくせえ。つうか服の前にお前の方が気になるわ。何なんだお前。人間だ。いや猫だろ、どっちかっつうと。これはその本当の姿をなくしたからだ。多分な。多分かよ。だが元に戻る方法は分かってる。ここへ忍び込んだのも下調べのためだ。まあ捕まっちまったか。それに我が輩だって鴨志田には拷問さ。絶対お礼してやる。漫画かよ、マジイカれてやがんな。行くなら急ぐぜ。新人、お前の力今回も当てにさせてもらうぜ。何、お前ばっかに苦労はさせねえよ。あ、そういや、もしかしてって思って一応持ってきたんだよ。モデルガン、音しか出ねえけど。おもちゃじゃねえか。でも見た目超リアルだし。あと一応傷薬も持ってきた。備えあればってやつだ。どうよ。やっぱり花からこのつもりだったのか。まあいい、
なら準備が整ったら潜入を再開するぞ。とはいえまだ外は万兵が巡回しているはずだ。万兵をやりすやるか。いいか。ふむふむ。よし、行こうぜ。あいつの傍ジャト、うまく見つからずに倒せればいいかな。見つかな、仕方ないな。警戒度はパレス探索の肝だ。後でちゃんと読んどけよ。さて、なあ、そこか。ここでペルソナだ。来た、ありがとう。行くよ。こいつも。ほらほら。は。やってやる。奪え。よし、敵撃破だ。しぶとい、やるな。ペル様、残り一匹。敵残り1体、最後の詰めだ。いただいていく。いいぞ、敵がダウンだ。嘘だ。くらえ。よし、敵は一掃したぞ。敵は3体、やるぞ。嘘だ。そこか。ゾロ、意を示せゾロ。残り2匹、気を抜くな。
は一掃したぞ。よし。おい、侵入者らしいやつはいたか。いや、ま、じゃあどうする。おい、簡単に言うな。まだ先はあるんだぞ。こんな時持ってんのはおもちゃだけだもんな。おもちゃのな。よし。は？大丈夫。いや、銃ちゃんと持ってるな。どうだ、驚いた。ナイフを、もちろん弾切れはあるが。よし、我が輩の足の首だ。マジか？我が輩の話を聞け。やっつけちまおう。たまか。レベルアップだ。ふむふむ。うんうん。ん？ん？どうする？そうだな。よし、戦いよ。敵が完全にこちらを警戒してる。危険だぞ。こちらを警戒してる。危険だぞ。遅い。ヘルスだ。奪え。ヒーハーヒーハーヒー。体力が危険だぞ。回復しろ。どう。斬撃に行けるぞ。身を締めてゾロ。敵は残り2体。行くぞ。よし、敵撃破だ。消えだろ。成功。鮮やかな勝利だ。我が輩の魅力がまた増えたな。うん。見張りか。んじゃ
またぶっ。そうするしかないか。いや、よし。これからお前らにとっておきの戦い方を。ああ、そんなもんだ。行くぞ。いいか、戦いには流れってもんがある。ま、百聞はなんとやらだ。まずは敵をダウンさせろ。すべてはそこからだ。やってやる。いただいていく。よし、一気に追いつく。うまくいった。やっぱなんだよ今のババっての。総攻撃って言ったろ。敵を全員ダウンさせればこうやって一気に倒すことだってできる。確かにすげえ攻撃だったな。何しろ無防備な敵への一斉攻撃だからな。威力は高いし敵全体に効果がある。さっきも話したが指揮系統は統一したい。総攻撃の号令はお前がやってくれよ。敵の過ぎんだろ。どっから開けんだこれ。ほっといてくれよ。逆らったって無駄なんだし。はあ？おとなしくさえしてればお前らみたいに処刑はされないんだ。好きでそんなとこいるってのかよ。てかお前、まさかとは思うが、こいつら連れ出そうって気か？このままにしてられっかよ。バカすぎる。あ？こいつらはな、鴨志田が認知してるだけの人間だ。現実から入り込んだ本物の人間じゃない。お前らとは違うの。認知？そいつら助けても意味ねえってことだよ。現実にいる本物とは別物なんだから。よく似た人形みてえなもんさ。なんだそりゃ、ややこしすぎんだよ。学校が城で生徒は奴隷か。まんますぎてウケるぜ。確かにあのクソ野郎の頭ん中じゃねえか。ひでえな。現実でも奴隷扱いってことだろ。現実でもこいつら全員バレー部だ。鴨志田が顧問の。日頃から殴られてんだろうな。普通ここまでボコボコにならねえって。現実でも似たような目に遭ってんのか。そうなんじゃね。だってこれ鴨志田が奴隷だと思ってるってことだろ。マジかもしれねえわけか。鴨志田には体罰の噂があるんだよ。マジだったらこれこいつら証拠にしてうまくいけば鴨志田の野郎。あれ動かねえ。ナビ使えんのにカメラはダメなのかよ。ナビ
俺らナビでこっち来たんだ。お前のは？何でもいいがそろそろ見つかるぜ。戻った方がいい。しゃあねえ、こうなったら全員の顔を覚えて帰ってやら。行こうぜ。おい、おいおい、行こうぜ。あっちゃー、こっちだ。また貴様らと過ちを二度繰り返すとは救いがたいな。学校はてめえの城なんかじゃねえ。あいつらの顔はしっかり覚えたぜ。負け犬ほどよく吠えるとは、陸上部のエースも落ちたものよ。ああ、何が言いて。暴力騒ぎを起こして仲間の夢を潰した裏切りのエース君、貴様の自分勝手の巻き添えになった連中がいやはやかわいそうでしか。これは驚いた。知らないまま付き合わされてるのか。仲間を裏切り夢を潰したというのに、こやつは一人のうのうと生きている。こんな愚物に付き合って死ぬ羽目になるとは。構わん、まとめて殺せ。リュウジ、どけ。こいつは深く。そんな。こんどうせやめ。すこの俺様に手を挙げやがって。臨時とはいえ少しの間陸上部の練習。あんなもん練習じゃねえ、体罰だ。単にてめえが陸上部が気に食わねえから。目障りなんだよ。実績を上げるのは俺様だけでいい。クビになったあの監督も救えないバカだ。正論言って立てつかなければエースの足を潰すだけにしてやったものを。なん、もう一本の足もやってやるか。どうせ学校が正当防衛にしてくれるしな。クソ、こんなクソのせいで走。そうだったな。こいつらを始末したら次。おい龍神。そうだよ、俺があいつに奪われたもん。もう
そこでおとなしく見てるがいい。クズをかばって犬死にする。救えないクズどもをな。お前の方だよ。人を利用することしか考えてねえ。お前の方こそクズだ。カモシだ。何してる。にやけた面でこっち見てんじゃねえよ。ずいぶんと待たせたものよ。力がいるんだろう。ならば契約だ。どうせ消し合うおめえなら旗に掲げて人暴れ。お前の中のもう一人のお前がそう望んでいる。我は何時何時と終わる。覚悟して背負え。これよりは反逆のドクロが貴様の旗だ。貴様に何ができる。黙って眺めているがいい。これが俺のペルソナ。こいつはいい。この力がありゃ借りが返せる。ほんと待たしちまったな。行くぜ。なめるなガキが。ぶっ放せよキャプテンキッド。どうせ鴨志田の認知ってのは変わんねえんだろう。行くぜ俺のキット。生意気な面だな。ペルソナキャプテンキット。でも敵がダウンだ。うらっ。何やってるんだ。しっかりしろ。別の手があるはず。ピルソナ。聞くだろ。どうした。ベルソナ。ビビってんのか。やってやる。奪え。私、それが、なぜ敗北が。鴨志田が大したことないってだけだろ。どうだ。こいつは驚いたぜ。龍二に今さら謝っても許さねえ。ここは俺様の城だと言ったのにまだわからんようだな。あっ、高巻。おお、なんてなんて綺麗な女の子だにゃ。どうなってやがる。なこと言ってる場合かよ。てめえ手離せ変態野郎。何遍教えれば理解できるんだ。ここは俺様の城。何をやっても許される場所だ。貴様らみたいな頭の悪い族以外はな。高巻、なんとか言えよ。龍二、冷静になれ。あの子はどうやら本物じゃない。奴隷たちと同じで認知上の存在なんだよ。羨ましいか。
まあ貴様らのような問題だらけの不良には女は寄ってこないだろうな。くそ、早く掃除しろ。くそ、何もしねえで逃げんの。お前が冷静で助かる。てめえの化けの皮、絶対引っぺかしてやる。首洗って待ってろ。ここの連中はいたぶり飽きてたところだ。いつでもかかってこい。命が惜しくないならな。相手にするな。行くぞ。つーかよ。喜んでいいのかそれ。けどお前のよりは悪くねえ。いたか。静かに。いないぞ。どういうことだよこれ。意味わかんねえ。前に言ったろ、パレスの主に盾ついて敵視されるとペルソナ使いはそうなるんだよ。歪みにやられないためにな。これドクロか。具体的な格好はお前の内面の現れだ。お前言ってもわかんねえか。わかんねえ。ならいちいち聞かないで自分の目で見たものは受け入れとけ。気楽に言いやがって。あ、てかやべえじゃん。静かにしろ。こっちで助かったって本物の格好で結局カモシダに。バカのくせに鋭いな。安心しろ。シャドウってのは処刑のこと。現実のカモシダは覚えてたか。そういうことだ。よっしゃ、それさえ分かりゃあとは。待て、約束通り道案内してやったんだ。そのためにいろいろクソ丁寧に教えてやったんだからな。あ、協力？言っただろ、我が輩はもともとここへ調査に来たってな。この身が受けた歪みを消し去って真の姿を取り戻す。そのためには遥かメメントスの。待てよ、何勝手に話進めてんだ。付き合うなんて一言も言ってねえぞ。え、まさかただで世話になろうってんじゃないよな。特にお前、すでに我が輩のプランの一部なのにか。我が輩が人間じゃないから、猫っぽいから、バカにしてんのか。こっちは忙しいんだよ。世話になったな猫。なかなか。またどっかでな。ちょ、ねえわ、マジねえわ。何、いい話風にまとめてんだから。ねえわ。助かった、戻った。なんか、てかマジしんど。顔に出ねえタイプってやつ。それよりマジだったら面白いことになんな。鴨志田が奴隷扱いしてる奴らの顔、そいつら片っ端から捕まえて体罰を吐かせりゃ。かもし、体罰の証人探し。そう来なくちゃな。お前さ、前歴あるからおとなしくしてよってんなら意味ねえと思うぜ。もう知れ渡ってんだよ、むちゃくちゃレッテル。カモシダがバラしやがったんだ。即バレなんて教師以外は。野郎は気に食わねえと思ったら部でも生徒でも平気で潰しやがんだ。俺ん時みてえにな。
俺の言うことなんか誰もまともに取り合ってくれねえけど、体罰の噂は本当かもしれねえ。それに実際鴨志田の歪んだ心ってのを見たら、頼んだぜ、俺も気合い入れっか。見つかりたくないなら単独でやる方が効率的、そういう考え方だってできる。でも君は単独では行動しなかった。協力者がいた方が利点がある。君はそう判断した。違う？我は汝、汝は我。汝、ここに新たなる契りを得たり。契りはすなわち、囚われを破らんとする反逆の翼なり。よし。あ、そういや昼から何も食ってねえんだった。ここで別れんのもなんだしよ、なんか食い行こうぜ。とりあえず来いよ。つかぶっちゃけお前の昔話とか聞きてえし。それ、そいつクソすぎんだろ。聞いてるだけで腹立ってきやがるぜ。ほんで、地元からこっち来て居候か。やっぱ俺ら、性根が似てんのかもな。こんなこと思えたやつ、お前が初めてだ。周りから厄介者扱いされてて、居場所ないとこ？俺もよ、前に学校でやらかしちまってな。場所、四茶だっけか。地下鉄、この時間ラッシュだから時間ずらしてった方がいいぜ。んだよ、全然食ってねえじゃねえか。いいんだよ、協力の礼だ。つうわけで明日からもよろしく頼むぜ。あ、そうだ、連絡先教えてくれ。あとチャットの ID もな。見てやがれ、かもしだ。明日から即始めっぞ。まず奴隷にされてた奴らに話を聞く。球技大会だったよな、鴨志田推薦のバレエ大会とか。胸くそ悪いけどよ、おかげで午後は授業ねえし、みんな浮かれてる。うろついても気づかれにくいはずだ。ま、詳しい話は明日にしようぜ。つか食えよ、生姜ならいっぱいあっからよ。
でよ、鴨志田をやっちまう方法だけど。あと、うまく眠れなくて、目をつぶるといろいろ考えちゃうから。志保、全国大会もうすぐだから考えちゃうんだ、私なんかがスタメンなんて。大丈夫、自信持って、実力が認められてんだって。志保が誰よりも頑張ってるからじゃん。うん、私、それより怪我大丈夫？すごい腫れてたけど。うん、このくらい、大会前だし。鈴井、悪い、話して、その鴨志田先生が呼んでる。え、何の用？さあ。大丈夫だって、きっとスタメンのミーティングとかじゃない？そうだ、じゃあ私行かなきゃ。うん、頑張って。頑張れ、しよう。帰ったか。今日は真面目に学校行ったんだろうな。昨日の今日でさすがに懲りたか。ま、面倒起こさなきゃ何でもいいがな。どこで何してたか知らねえが、騒ぎでも起こしたら放り出すからな。くれぐれも言っとくぞ。お前、聞いてんのかよ。妙なのとつるむんじゃねえぞ。俺はもう上がる。鍵かけとくからな。やるか。